はい、皆さんこんにちは。カタリルームのカタリです。FPS 初心者が行くファークライ3、続きやっていきたいと思います。で、今日はですね、今ここにいるんですけども、で、ここのね、ウォルシャーレッカーの家ってとこだと思うんですけど、ここにね、なんか敵のアジトっぽいのがあるので、これからちょっとね、襲撃に行こうかなと思っています。さあ、うまくいくかな。あそこにね、多分スピーカーあるので、警報を鳴らされないようにね、ここを占拠できればいいかなと思ってるんですけどね。声が聞こえる。あそこにいるな、一人。スナイパーライフル持ってるんですけど、スナイパーライフル結構有効っすね。何人いるかな。気づくかな。石を投げられるんで、来ないですね。来た。一人だけだといいんだけどな、来るのが。来ましたね。そーっと出てって。Hey, who's there? Who's there? Who's there? Oh! これなんか死体を隠せるようなのやったような気がするんだけど、敵いましたね。どうしよう、なんか入ろうかな。どこにいる。あそこにもう一人。こっちから回れるかな。そこに一人。来ないか。動いたね。来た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 。もうちょっとあの辺にもう一回。歩くの早いな、お前。よし、2人目。うまいのかどうか分かんないですけどね、こんな感じでちょっとやっていこう。あそこにもう一人。何人いるのかな。動いた。
この辺にもう一回来たね。まだいるかな。何人倒しましたかね。いた。オッケー。やったね。敵に見つからずにできましたね。よかった。これをやりたかったんですよ。ということで敵はアサロー。どこ行った？倒した敵は。一応こうやってやっていくといろいろ実績解除されたりするみたいなんですけどね。こっちも取ったっけ？あれこれ味方誰だろう。オッケー、やったね。味方なんだねあの人たちは。ということでセーブしよう、セーブしよう、セーブ。何が解除された？武器。オッケーですね。で、今どこが解除されたんだっけ？で、ここへファストトラベルができるようになりましたね。やったね。まだこの辺にもあんのかな、敵の陣地。本当はね、目的、メインストーリーここなんで、ここに行かないといけないんですけどね。で、そのためにはここをまず占拠して、ここの電波塔を解放すれば、この辺一帯がおそらくマップが見れるようになってとか思ってるんですけど、まあ、ちょっとね、敵多すぎて、2、3回行ったんですけどね、とてもじゃないけど、たどり着くのも大変って感じで、ではまず、近くのね、敵の陣地を倒していけばどんどん敵が出なくなってくるんだろうなと見込んでねやってます。ちょっとこの辺にも行ってみようかな。なんかお宝みたいのなんかあるしな。ということでちょっと気になるあのボードをまず見てみますか。 We have the outpost, but there is still more to do. Check out the job.ドラッグを栽培してる。ああなるほどね。これもちょっと次回やろっかな。こういうのなんか解放すると警報が鳴らなくなるのかな。 Come on, do this. ということで今回ですね、敵に見つからずに敵の基地を占拠するというそんな動画でした。なんか面白くなってきましたね。ファークライ3なんか面白いぞと思うようになってきました。それではね、最後まで見ていただきましてどうもありがとうございました。